ランクに。柱の底はあっちじゃ。ああ、じゃあここにもあるんだね。ここから勇気を出して飛び降りると柱の底があるんだね。また全然本ルートと違うな。とりあえず行くだけ行こうか。行くぞ。はあ。えい！大丈夫だよね。大丈夫だ。待って、なんか出た出た出た。待って、一番上は何だったんだろう。一番上、特にアイテムとかはないのかな。あああれ死んじゃった。あ、ここから戻った。え、はい、ないぞ。あれ、待って、とうとう HP が減ってってる。あれ、ここからどう行くんだ。ええ、こっち逆に。ん、やばい、死んじゃう死んじゃう。あれ、あ、あ、ここかな。よいしょ。あ、本当に苦手なんだけど、これ。あの、とりあえず下に着いたらすぐさま鬼仏があるかなって思って。怖っ。え、これ敵じゃないのかな。また話しかけるとか出る。じゃあ敵だ。何も武器を持ってないことにさらに怖く感じる。あ、間違った。はい。うんうんうん。おじけ消し。ああ、ああ、へえ。あ、間違った。そう、違う。こうね。はい、握り牌。あ、でも握り牌結構役に立つって思った、さっき。よいしょ。あ、鬼仏があった。よしよし。とりあえず、鬼仏をね。そんなにおじけがいるんだ。とりあえず、休息。また、芦名の底は芦名の底でさ、いっぱいある。広いと思うんだよね。こっからね。こっからまた。だからとりあえずほらいっぱい、またここはここで広いと思うから、ここはまたちょっと置いといて、とりあえずあの上のあの鬼行部さんの鬼の角のかけらみたいな、それを取りに行こう。はい、一応明日の底にも行けるようにしたから、あとステロをね。ここここでもとりあえず今この本庄の、え、とりあえず、さっき、この左側の、最初に自分がいた井戸のところを見たと。そして、またね、この、ほら、あそこの一番最初に巫女様がいて、月の明かりで本を読んでたっていう、あそこもね、ちょっと見てみたい。こう、敵の配置が変わって強くなってるから、あそこにもね、きっと何かあると思うから、一応ね、見に行こうと思います。
ここは開くのかな。あ、これだ。なんだっけ、あの橋の上で雑談してて太郎兵に、あ、ここだ。これだ、太郎兵に鎧着せたうんぬん言ってたの、ここだったんだ。はい、あ、これだ。これこれ、え、鬼業務さんのお列の、はいはい、うんうん、あ、これだ。一本図の一本、うんうん、その刃の返しで敵を引き寄せ、時に粗雑な鎧ならば剥ぎ取ったものだ。はいはい、オッケー。雑魚っぽいのは全部やったかな。オッケー、ここにもいた。よかった、ロック機能。でもさ、ほら、背景に馴染みすぎてこれ気づかないよ。はい。なんかね、これいるね。なんか、我ここ通さずみたいなのがいるんだけど。こういう時のね、これ使ってみよう。別に使う。こういう時しか使うことないから。はい。いるねえ。何、なんか。我ここ通さずみたいなのがいるよ、ちょっと。まだロックはできない。ん？あ、気のせいか。じゃあもうこっちから行こう。あれ？この下どうやって行くんだっけ？あ、待って待って、こっち来ちゃってるし。ほいっと。よいしょ。待って、戻って戻って。あの入り口のとこから動いてたよね。あの入り口のとこにいてほしいんだけど。そしたらさ、こっから中に入って、あの入り口のところから、えいやってやるから。あれ？ぶら下がれない、また。登る。あ、ここに立ってて欲しかった。あ、でも行けるかな。名前わかんないな。残影に触れる。狼よ、お主は言ったな。なすべきことをなせと。それが未だ見出せぬ。わからぬのだ、竜院は。何故私に授けられた。さすがに、もうないか。この中、入ってないか。さあ、またなんか、また頭にね、リンゴが、2回印刷しなきゃいけない。なんかいるからさ、次はどんな卑怯な手で倒していこうか。またさっきみたいにさ、これ外して、油と、これ投げて、炎つける作戦でいってみようか。一回はステルスアタックする。ここ入ってくるかな？ここだっていわばセーブ場所じゃないけど、なんか、ねえ、巫女さん、なんかここは、セーブ場所じゃないけど、なんていうの？家みたいな、NPC の家みたいな感じで入ってこれなさそうじゃない？あの、さっきの、じゃあさっきの、前のさ、戦ったあの、忍者さんみたいな感じで、印刷して、まず入ってくるか確かめよう。気づく？あ、いける？は
い。あ、何なんでな、アシナ、アシナ七本槍、何その七部会みたいな。さあさあどうだどうだ、入ってくるかい、入ってくるかい。あれ待って、あんまり、あれどこ行った、ええどこ行った、ちょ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 、え、どこ、何どこに引っかかってんの、ちょっと待って、もしや、お主階段も登れぬか。あ、いいところに、これまたいいところに。あ、お主、それはずるい。それはね、卑怯だよ。それはね、卑怯って言うんだよ、お主。そんな卑怯な手。それはちょっと卑怯すぎ。わわわ、ちょっと待って。いや、それは卑怯だわ。待って、それはさ、あれ入ってこないじゃない。でもさ、あの槍がきっとさ、ここら辺まで届くよね。まず油を投げる。あれ、油ついた、ついたかな。そしてあれ、なんで今度はどうして来てくれなくなった。ちょちょちょ、なんで、まだ戦闘終わっちゃうじゃん。はいはい、あ、ほらめっちゃ届くじゃん、怖っ。はい、握り、はい、あー握り、はい、あー、いいじゃんいいじゃん、はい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 、うわめっちゃガードするじゃん。なるほどね。あ、待って、うわー入ってきたでござるけど、待って、入ってくるじゃん。あ、待って、ロックしてると、ロックしてると後ろに、待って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 、ちょっと待って、出れない、この出口が待って、出口が小さすぎて、待って、出れない出れない、引っかかって出れないんだけど、ちょっと待って、マジで、あの NPC にも引っかかって出れないし、うわーマジでびっくりした、もう、いやマジでびっくりした。あ、待って、どこ行った、コート、待って、戦闘終わっちゃう、あ、今度また出れないの、引っかかってる、はい、油、あー油、なんでそんな下にむ、あれあれ、めっちゃ届くじゃん。はい、またこれ出れない出れない、待って出れない待って出れない、何ここ、やばい、待って出れない、あ、待って出れない出れない、なんか変に二段ジャンプしちゃう、変に二段ジャンプしちゃうよ。やって、行くぞ。この中に入ってたら、入ってきた時に出れないっていう、なんかこう、ね、突っかえて死んじゃうから、今度はね、この階段を使ってみよう。卑怯な手。階段を使ってみる。よし、行くぞ。はい。はい。さあ。お、どうだ、お、降りてくる、お、これは、届いてない。あ、これ降りてこないんじゃない、ほんと、よし、油投げつけよう、えいやあ、大丈夫だよね、届かないか、大丈夫だね、よし、じゃあこれで、いいんじゃない、あ、でも危ないね、ジャンプしてたら当たっちゃう、あ、危ない危ない危ない、あんまり減ってなくない、もう一回投げようか、はい、何回振るんだろう、攻撃2回かな、はい、はい、あ、ダメだった、はい、
あれ、あ、もうなくなっちゃった。ダメだ、ダメだったね。あの、あれがなくなっちゃった。あれがなくなっちゃった。なんだっけ、あの火吹くやつ。これ逆にさ、間違った時に飛ぶと終わるやつじゃん。あ、危ない。あ、もう普通に戦おうか。普通に広いとこで戦おう。見切りを外してきたよ今。ほらほら、見切り外す。面白いことするぞこの人。見切りを外してきた。あー、オレンジが結構たまるね。よし、じゃあわざと突きしてもらって、ほら外してくる。はい、ここで一発入れる。オッケー、わかったぞ。じゃあわざと離れておいて、突き、あ、雑魚敵が、わざと離れといて突きをしてもらおう。やばい、雑魚敵が、そっか、向こうにいたんだった。ちょっと突きしてきて、突きしてきて、突きをしてくる、突きを外す。この人が、あれ、突きをしてくる、突きを外す。あれ、次の攻撃してこないな。もうちょっと平らじゃないとダメかな。あー、突きしてくる、広いところ。ここは突きをしてきて、あわ、ガード間に合わなかったか。突きをしてくる、突きを外す、攻撃を弾く、ここだ。待って、あの雑魚敵が邪魔だな。突きをしてくる、あー。再生したいけど、回復する時間稼ぎたいからな。はい、回復して、はい、突きをしてくる、外す。あれ、攻撃してこないな。あー、はい、あー。さあ、では行こうか。ごめん、体勢崩されそう。はい、あ、当たった。あー、遠かった。見え、壁見えない。景色が綺麗。あの森とかもあるのかな。アシナの森みたいなね。今のとこなんかおやし、おわ、あ、おくるみ地蔵だ。前も1個取ったから2個あるのかな。でもおくるみ地蔵ってさ、使ったらきっとなくなるんだよね。どうしても、どうしてもあとちょっとで倒せるけど、もう回生の力がないっていう時に使えばいいんだよね。なんか使いどころが難しいな。
よし。っていうか楽しかったな。あれこの人、ちょっとね、多少カメラワーク悪くなったけど、お蝶さんとか、すっごい狭いところで戦った忍者さんほど、こう壁がないから、結構さ、壁の方まで行くとさ、どうしてもカメラワークが変になって、ロックが外れたりするけど、それがなかったから、なんか今までで一番楽しかったかも。こう、見切って、飛んで、弾いて、みたいな。じゃあ、井戸も行って、井戸の横の、鬼行部さんの、お列のもとって、ここも見たから、あとあそこ行こっか、一番最初にさ、源一郎さんと戦って腕を飛ばされたところ。あそこも何かあるかもしれないから、ちょっと、見てみようか。よいしょ。ここ。一番最初のね、巫女様と抜け道で抜けたところ。え行けたかったか。そっかそっか。よいしょ。じゃあ、やっとね、やっと千宝寺に行こう。そして太郎兵。一番最初のね、巫女さん。はい、じゃあね、やっと、本来の目的である千宝寺、千宝寺にね、入っていきたいと思います。そしてこのギシュニング、この鬼行部さんのね、お列のを入手して、この忍びギシュに仕込んできました。これでね、噂話をしてた、太郎兵、鎧を着た太郎兵、刃も通じぬって言ってたけど、あれかな、早速あれかな、鎧着てる、着てるかな、よあれ、忍殺したいな、忍殺したいね、どこからか回れなさそう高いもんね、いっそ高くなってるな、まず、もう一匹いるんだね、そして後ろからね、ごめんよ、サラダバあ、はい、強化素材ゲット、ありがとう。そう、太郎兵がね、この千宝寺入る前の立ち話してたね、忍びたちが太郎兵がいるって、鎧着せたから刃も通じぬって言ってたから、鎧をね、剥がせる鬼行部さんのね、お列のを入手するためにね井戸に行っては別世界に迷ったりもしたけどね、早速ね、やっていこう。やった、重たい銭袋。あ、鬼仏があるな。ここに鬼仏があったんだね。開かないか。じゃ。おお。一応休憩しとこっか、片白使っちゃったし、ちょっと、はい、ん？ん？あ、供養衆の方だ、ご供養いかがかね、します、こんなところにも死者があるところ、また供養衆あり、汚れとて我らばかりは見捨てまい、さあご供養していきなされ。ここいいね、鬼仏さんから近くて、
あ、ん、あれかな、あ、あ、待って、数珠玉売ってるぞ。これは買いたいね。でも3つになったら買いに来てもいいかな。鯉の宝鯉の鱗で手に買える半分のやつとはまた別かな。今3つ持ってるのか。300円。1000円か。ちょうど1400円になるね。これとこれを3つ売ってるか、1400円で買えるかな。うん、買えるね。じゃあこの数珠玉に変えちゃおっかな。うん、よし、じゃあこれを売ります。はい、そして持ってるね、この軽い銭袋3つを全部売ります。はい、そして数珠玉をね1個買います。そして余った47円、でも仲直り薬今のとこ使ったことないけど、これに変えとこうか。はいはい、で残りが17円と。死者があるところまた供養集あり、いずこへ行こうとご供養を欠かさぬようにの。はい。よし、じゃあ行こうか。うわ、めっ降りるね。千宝寺って寺感あんまりないんだけど大丈夫これ。え、待って、やばい、気持ち悪いのがいる。これ起き上がる、あの屍っぽいの。あー、どうしよう、気持ち悪い。あー、想像する。コオロギなの、それともジーなの。あー、怖いよ、気持ち悪い。あー、気持ち悪い。ただこれに手裏剣使うのはもったいない気もする。あー、気持ち悪い。あー、来てる。起き上がらない。起き上がったし、でも武器も何にも持ってない。この横、あれ、あー、なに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 、そのモーション、わーわー、不気味すぎて。ダメだ、ちょっと不気味だね。今後ろからも声が、ほら後ろ、なんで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 後ろから来たの。今どこに寝転がってたんだろう。あ、待って、ここなも、あ、びっくりした。怖い。待って、ある意味ほらほら、ほんとほら、起き上がらな、待って、なんでなんでなんで、やったじゃん今。待って、あれ、嘘、何回でも、え、今殺したよね。なんで、なんでここだけバイオハザードの、あれ、待って、声が至るとこから聞こえる。え、なんでピクピクしてるの。え、生きてらっしゃる。攻撃はできないのか。へい、殺せはしない。うわー、じっくり見るのはやめておこう。やばい、足が進まないとはマジでこのこと。
あれ、私ちゃんと戦法寺に来てるよね。ステローって出るってどういうこと？戦法寺に向かってピクピクしてる。誰が起き上がるの？早めにお願い。あ、ん？壁？何あれ？あ、待って、虫だ。待って、やばい。壁一面に。もうこれは無理だ。もったいないというのも使うぞ。はあ、あー気持ち悪い。ちょっと待って、あまりの怖さにさ、リングって何のボタンで発動するんだっけ？ L2 だっけ？あ、違うや。え、待って、リングの手裏剣ってどうやったら出るんだっけ？え？あ、違うや。あ、こうだ。待って、怖い。ほっと怖い。あ、気持ち悪い。いっぱいいる。めっちゃいっぱいいる。あー、気持ち悪かったー。朽ちた囚人の手記。高貴の石、アシナの底に、底の村に祀られておるとかじゃが、あ、高貴の石がね、アシナの底に祀られておるとかじゃが、身を投げねばたどり着けぬ。アシナの底には一回行ったもんね、身を投げてね。なるほど。なんて読むのかわかんないけど、なんとか一族の伝承をたどりここまで来たかの女たち。まこと、源宮？なんて読むんだろうね。たどり着けたのか、それが知りたいが、どうやら叶わぬようじゃ。ここで、死んでしまったんだね。うわ、え、待って、待って、やだ、なに？待って、やだ、やだ、待って、やだ、本当に怖い、本当に怖い、本当に虫は無理。待って、待って、本当に大きい声出してごめん。本当もう、やだ、やだ、早く出よ、早く出よ。いや、もう、本当にやだ。待って、怖い、ホラー展開だよ。待って、待って、うん？びっくりした、人がぶら下がってるように見えた。待って、もうまずロックして、虫はいない？虫いない？もう本当に、本当に虫がダメだ。え、待って、絶対ここ千宝寺じゃなくない？千宝寺にはいつ行けるんだろう、私。え、なんか強そうな人がいるなぁ。ロックできないし、NPC だ。ちょっと降りてみよっか。あれ？この人は敵じゃないんだ。めっちゃなんか、虫が、ダメだ。あなたはこのような場所に何用ですか？いやー、千宝寺だと思って来たんです。千宝寺だと思って。もしや忍びのお方でしょうか？ねえ、認めます。そうだ、やはりそうですか。あの任を受け負っていただけるとか。私は道中落ち水の施術の支度を任されております。早速ですが、忍びのお方、師匠から預かった文をお渡ししましょう。司祭はこちらに。ほう、血に汚れた施術師の文。ステローにいる施術師、なんて言ってたっけ、動作って言ってたっけ。絵がしたためた文、ボロボロで血で汚れている。屈強な男一人入りよう。熟達の侍、もしくは大柄の太郎兵などが良い。無傷でよこすべし。え？太郎兵と戦ったら捕まえてこいってこと？
忍びのお方、司祭はお渡しした紙を。余計なことは互いに知らぬがよいと存じます。うん、あ、もうやばい、本当に苦手だ、どうしよう。あ、待って、あ、間違った、間違った、もう動揺して、違うのよ、違うの、あ、待って、あ、ロックオンされた、待って待って、マジで待って待って、あ、待って、どこ行った、どこ行った、マジで、ほっとりやだ、ほっとりやだ、あれ、どこ行った、いたいた、待って、どこに行ったかわからないっていうのが一番怖いんだ、本当に。あれ、はい、あ、やだやだやだ、待って、やだ、はい、はぁ、はぁ、もう本当にやだ、あ、もう一匹いる、もう一匹いる、わぁ、なにそれ、ええー、あ、これなんか、なんか、なんか、わぁわぁわぁ、やば、そんな危ない攻撃、あー待って、掴まれたらダメなんだ、待って、怖い、あ、待って、え、待って、え、え、え、あれ、なんで今生き返っ、とどめを刺さないと復活するのかな、あー、とりあえずダメだ、怖い、待って、本当にダメ、本当に、あ、いやだ、待って待って、手裏剣出したかったのに、あ、嘘でしょ、はあ、待って、もうこの人もやだ、あ、だってなんか吸われる、あ、もう怖い、怖い、怖い、マジで、マジでホラー展開、え、なんで、なんで、何回やればいいのこの人、あー、やだー、あー、もうやだ、2回やんないとダメなのかな、どうしよう、お寺感全然ないじゃん、あ、あ、落ちた、あ、待って、本当にや、本当に、あ、もうやだやだやだもうダメだ、本当に昆虫ダメなんだよ、どこにいたの、やめて、もうやだ、待って、怖い、怖い、怖い、待って、待って、本当にごめん、大きい声出すけど本当にごめん、本当に怖い、ほん、あ、違う違う、あ、本当に怖い、本当にごめん、自分でうるさい自覚はあるけど、もう怖い、怖い、本当に昆虫がダメなんだ、はあ、とりあえずロックできるのはないかな。あ、今カサカサ動いた。ごめんね、くしゃみが。あ、待って、もう本当にや、本当にやだ。あ、やばい。何匹いるの？できるものはいないから大丈夫かな。これ下と上どっち行けばいいんだろう。あ、鬼仏があった。待って、鬼、あ、じゃあ下だ。鬼仏行く前に上のアイテムを。え、さらに大丈夫か。もう怖い。あ、
敵だ。この1回で死ね、死なないね、これね。ん？食らえば赤目となる。赤く丸い塊。赤目になれば敵の攻撃にひるみづらくなる。ただし回生の力は使えない。赤なり玉はなりたいものになれなかったものの名残、触れればほのかに温かく脈を打っている。あの赤鬼さんみたいに目が赤くなるんだね。なあ、あ、赤なり玉じゃあさっきの人目赤かったのかな。よし、じゃあ進んでいこう。もう上の取り忘れたものはないね。こっちの下も見たし、はあ、はあ、祈ったらさ、祈ったらまたこっちの後ろが全部ね復活してしまうだろうけど、もう行くことって、あのなんだっけ、この文をくれた人に会う時ぐらい。何が入ってたんだここには。一回休息するかはちょっと待って退座しよう。あ、でも休息もするか。はいはい。はあ、これ取ろうとしたらなんか上手みたいなのがバーとかやめてよ。はい、ありがとう。泳いでいくしかないか。もうさ、コオロギとかいない。よし、行こう。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録、グッドボタンの方よろしくお願いします。ツイッターもやってるので絡んでくれると嬉しいです。ではまた次の動画で。